はい、ピースケです。サクスでやっていきますということで、波風初仕様いきたいと思います。で、50の、途中 65% まで覚醒していただいて、まあほぼフル覚醒ですねあと4はありますが、まあやってくれてる方いらっしゃったので、借りてやっていきたいと思います。で、王子をねちょっと共存やっぱできないっぽいので、まあね、得意練習かぶってるので、ちょっと今回は外した方でいきたいと思います。で、やる気の分どうなんでしょうっていう、佐伯と比べてね。まあでもかぶしていくのもありなのかもしんないけど、まあ、やっぱね、世紀末タックはやっぱ来づらかったので、安定性が全然ねなかったんですよね。なので波風入れるときはなんかほんと違う編成でやる感じにはなるのかなって思います。エビルだとね、佐伯と被せると結構レンジャーなので、これで結構強いってのはあるんですけど、あざ、そうだな、まあやっていきましょうって感じですね。レイさん、レイさんで来たらソウル焼けてってができれば OK。 ケンちゃん、ソウル、あ、いいっす。そのままケンちゃん来たら最高。回復も来たら最高。千丸も来たら最高。鼻毛来ないか。バイトス、ホムラはね最近お気に入りなんですけど、まあ、やる気とかもね上げてくれるのでめっちゃいいですね。様子を見る、ヘイ、お、なるほど。まだ1ヶ月あるね。倒せるよね。倒せる。ってことで、モネちゃん告白、いいのかお願いします。お前じゃない、お前じゃない。あ、来た来た、あいつは問い目だった。もうね最高。この筋力食って終わりだから、デートでいいかな。あげたいのが守備と、人打撃系だよね。これデートしましょう。あ、いいっすよ。もうちょっと強いと嬉しいな、メイカさん。
あざ。王子借りた方が強いかな、やっぱり。まだね、わかんないからね。あ、でも回復まあまああるよね、メイカってね。それはいいよね。どうしよう、ソウル焼けるか。金徳っすね。ここで削られるのは痛い。攻めるか。オッケー。来ない。ペンちゃん。オッケー。バチバチしないです。30%か。ファイト数全然引かんない。これ違うもんね、よく見たら違う。うん、まだ倒せないと。うん、あ、一回デートすれば倒せるかな。ホムラとコンボあるのは最高です。ホムラ軍を作っちゃうのもありかな。おえ、出た。これで思考の準備はできたのと、はい、とりあえず倒せる。
この1ヶ月の世紀末タッグ重要です。来るか来ないか。来ない。とりあえず筋力お祈りでいいのかな。これは3人ならお祈りで倒せるよね。カモン。怖え。失敗されるとマジであれなんだ。行きづらいんですけど。イベントいらないよな。誰入れてたらいいんだっけ。死んだっけ。ここOK やる気が。あ、でも帰ってきた。あー、どうしよう。走塁がなんか開きやすい。で、1回目ですね。カモン。ああ。ちょっと違う。あざす。なんか光って、あ、回復だ。うん、まあいいっすね。惜しかったな。回復強いよね。なあ、ケンちゃん失敗。で、多分もう終わってんだよ。ラブパを狙おう。来ない。あんま光んないんですよね最近。光を失った。
で倒すでしょ。かるかな。からねー。肩がやばい。で上がコツで、ここ経験点の最後回復って感じですね。あの骸骨がちゃんと2つもらえるんで OK。 さあ勝てるのか。あ2個入った。 OK。まあこれならお祈れるよね。お祈って、まあ、ケンちゃん失敗したけど、C にはしといた方がいいか。あ、C だね。いい。デートですね。あ、デート終わっちゃった。珍しい。頼むぞ。ここ失敗したらもう本当終わりなので、このデッキは。でキャッチャー取っとく。なるかな。モネから行く。誰もいないんだ。じゃあモネからラブピーを OK。ケンシロウでいいかな。普通に打撃来てほしいので、普通に打撃筋力とかでいいよね。ただって感じだな。ナイスー。アラブパが、そういう感じ。お祈り。まだイベントが完走していないという闇。どうなんだろう、パワーいけるよね。筋力、アブパーの終わるのが早い。競争心。石神からコツとか珍しい。頼む。来ない。
どっちが何回残ってるのかもう分かんなくなっちゃった。 OK ナイスバチバチ。あ、そっか、デートも気にしなくていい。素晴らしい。そんなに点数は出てないので何とも言えないんですけど、佐伯かな。まあ野手の方がハマりづらいっていうのは仕方ないんですけどね。ああ、そういう攻め方？大丈夫か？これ倒して。最後空いてるとこ行けばいいのか。空いてる？空いてないとこ。精神が足らん。鉄人重いな。お待たせいたしました。2回の裏、北斗攻撃に入ります。先頭バッターは横倉。きたー、左中間を受けぞ。北斗追加点のチャンスを迎えました。ワンアウトランナー一塁三塁という場面で横倉、一塁牽制球を送ります。タッチはセーフ。打ったこれは強烈、いったー、場外。北斗リードで迎える5回です。ワンアウトランナー一塁という場面で横倉、今日4打点を挙げています。投げました、打ちました、痛烈、いったー。北斗リードで迎える7回です。ツーアウトランナー一塁という場面で、なあ、それは打てなかった。で、走塁か。はい。そこで。で、一応 OK と。最後最近ないからないもんね。こんな感じかな。
精神がやばい。これ行きたいな。あ、これ結局アイテム使ってないじゃん。使わないでいける。あ、でもこれは強いかもしれない、安定感的なところで。あ、そういう強さはあるね、メイカね。自分のイベントで回復してくれるから。でも最後の最後で気づかされるという。回復とやる気は強いんだね。回復とやる気強いけど佐伯と比べられちゃうからちょっときついっていうそんな感じか。北斗攻撃に入ります。この回の先頭バッターは横倉。やべ、初球から打ってった、掴みました。これでは0対0で迎える4回です。ワンアウトランナー1塁という場面。これはいい当たりだ、いったー、入った、入った。北斗リードで迎える6回です。ツーアウトランナー1塁という場面で横倉打ちました。初球打ち、ワンアウト、ヒット、バックホーム、間に合うかどうか。ホームランが打ててない、やべ。メンタル稼げる練習が来ないな。意外とここか。そんなに点数に差がないので、ここだな。あのブニキのあの角は何なの。ここですよ。第4球は打った、引っ張った、スタンドに入りました。さあ5球は5球目、投げた、あーっと、いったー、よっしゃー、入った。北斗リードで迎える4回です。ノーアウトランナー1塁という場面で横倉、やべ、打った、いい当たりですが、や、6回の裏北斗攻撃に入ります。この回のトップバッターは横倉、投げた、きたー、北斗リードで迎え。あ、でも今日この後打てなそうだな、なんか感覚が。打ちました、痛烈、ライナー、やった。感覚がずれてるので、いろいろバッティングの。ケンシロウ、あー、どうしよっか。あ、トキやん。鉄人まで考えるとそっちだったんですけど、取れんの取れそう、取れそうだな、ギリ。こっちが怖い。精神足んな。精神足んなーだな、ほんと珍しい。北斗勝ち越しのチャンスです。ワンアウトランナー二塁という場面で横倉、危ない球、投げた、ストレート決まってストライク、はい。第3球を投げました、ね、バッター追い込まれました。第4球を投げました、いや、やられた、やられた、ごめんなさい、許してください。北斗勝ち越しのチャンスを迎えました。ツーアウトランナー二塁三塁で打った、これは強烈、ね、荒れるんだよね、しかも球が。6回の裏北斗攻撃に入ります。この回の先頭バッターは横倉、ちょっと抜けたん、エラー。8回の裏北斗攻撃に入ります。先頭バッターは横倉、今日はスリーランホームランを打っています。
第2球投げました。打ちました。痛烈。危ねえ、2本打てた。入った、入った。あ、そっか、ホムラもいた。お前もいた。ちょっと最後の方の経験点はもらえてよかった。何点だろう。まあ結局千丸じゃないと無理は無理なので。まあこんなもんだよね。強って感じじゃない。まあ確かに。とりあえず金徳を取らないと話が進まないな。毛が取れる。あ、ただ補給が上げれないみたいな感じだなこれだと。毛がやめようぜ。いないね。ちょっと補給上げられなかったんですけど、弱え。そんな感じでした。そうですね、まあ、やる気と回復強いので、まあ内容によってはって感じですけど、なんか、うん、こいつが来たところで、まあ今までのデッキより強いかって言われるとそうではないので、まあ新たな選択肢って感じですね、本当。はい、ということでご視聴ありがとうございました。ぜひチャンネル登録と高評価よろしくお願いします。バイバイ。